超高齢化社会を迎えた我が国において、生活習慣病や介護予防は国家的な課題です。私たちはスポーツや運動により病気を予防するというだけでなく、積極的に健康を作り出すということを目指した研究に取り組んでいます。これまでの研究で、高齢になってからの運動だけでなく、若い頃からの継続した運動習慣が介護予防に重要であることが分かってきました。今後はメタボリックシンドローム、ロコモティブシンドローム、認知症などを包括的に予防するエビデンスを蓄積し、健康長寿社会実現に向けた研究を進めていきたいと考えています。